つもご視聴ありがとうございます。 TW フィッシングです。今日はねスプーニングしていきたいと思います。これでスプーニングです。はい、これが本当のスプーニングですよ皆さんね。ルアーの元祖とも呼べるスプーン、これがスプーンですよ本当のね。やっぱりスプーン好きならねこれで釣って一人前だろうということで、このスプーンで釣っていきたいと思うんですけど、さすがにねこの規模でこれ投げるバカはいないと思うんで、レベルを3段階ご用意しました。これがねレベル3です。でこうですね、レベル1、レベル2、レベル3、この大きさの違うスプーン、こっちは自分で作ったんですけど、こっちが4センチぐらい、こっちが6センチぐらいで、もうこれが、何センチですか。普通のコーヒーとかを混ぜる用のスプーンですね。100均で買ってきたやつを穴開けただけなんですけどまあここは簡単だと思うね。これで釣れたら面白いよねということで、今回はルアーの元祖スプーンで調校していきたいと思います。どうぞ最後までご視聴よろしくお願いします。よし、じゃあレベル1から。うわー、食ってこい。おえー、よし、ファーストフィッシュ。レベル1クリア。ほら、いい色だね。まあこれはねちっちゃいからね、まだ。ありがとう、バイバイ。2匹ぐらいずつ釣ってみるか。よし、来た。お、でかい。よし、いいんじゃないの、ミニスプーンさん。ほら、綺麗な大和。いいですね。素晴らしいね。よし、いい一匹だった。ありがとね。バイバイ。よし、じゃあレベル2。よし、レベル2クリア。それだったね。ごめんよ。よし、
りがとう。バイバイ。あれからですね、4ヶ月の月日が経とうとしております。そして今日渓流最終日。私は一体何をしているんでしょうか。こんなルアーで、ルアーと呼んでいいのかも。見て、やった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 やべえ、かわいいサイズっていうかこれワンチャンないねえ。ないか。お前スプーンやろ。チャンネル登録してって言ってみんなに。皆様、検体が誕生いたしました。スプーンでイワナを釣りました。これほら見て、ほらははちょっと待ってよ、いや、これないないか。ないか。あるってことに。ここや、でもここじゃない。ここや。ちょっと待って、ちょっと待って。まさかの着スプーンで。やらせなしでしょ。で今付け替えてる余裕あった。傍から見とって慌ただしすぎた。別さん、これ厳しくいくよ。甘めでお願いします。ちょっと緩めで、いつも頭つけて引っ張ってってやったやめて、伸びるからメジャーが。ここ隠していくよ。頭ついてますか。引っ張ってください。メジャーを厳しくいきます。頭ついてますか。いきます。せーの、ザン。やったよ。絶対音割れしてる。やったーって言ったの、こいつクソうるせえと思ってる。いや待ってよ、違う。これよ、だってこれ10センチ10グラム、ほらやばいって。いやお前はこれに釣られたんや。いや、僕はもう今日これでスプーニストとして一人前になりました。はい。ということで、皆さんね、スプーン大好きな方、ぜひこれで釣って一人前ですよ、皆さんね。ちょっとまだ手が震えてますけどこれで釣って一人前、皆さんぜひチャレンジしてみてください。はい。やべえ、あそこで上がらずによかったですね、気合いで。本当にありがとう。本当にありがとう。ありがとう。忘れないよ。また来年。はい。
大変うるさくて申し訳ありませんでした。ということで、今回はルアーの元祖スプーン、こちらを使って、調校してみました。実はですね、去年の9月から挑戦しておりまして、やっとで釣り上げることができました。はい、ぜひね、社会罠を釣った僕に高評価とチャンネル登録ボタンをよろしくお願いします。では長くなりましたが、最後までご視聴いただきありがとうございました。 TW フィッシングでした。また次回の動画で会いましょう。バイバーイ。マジで釣れるんだね。